でなき主にしたら、まあ一応行くか。あ、そうしようか。じゃあ一応年明けで帰る。相手なんやから部じゃないとあかんやろ。馬群をかき分けるときにおならじゃないのよしてるから最後追い込めなかった。ね、あーなるほどね。それでまあこのエリカ嬢ともね、久々に会いました。1年ぶりですかね。さて今回はねどうなんでしょうか。うちの馬出てますか。あれうちの馬いないな。ちょっと待って、エリカもでかい。うちの馬いないぞ。僕の数字にしてねー。あれ監督、あれ、わかりました、了解。いない。いないじゃん。うちの馬は減ったクソなんだけどな。キャバゲーに変わった、わらわら。炙ったら出てくるよ。あるえ、キャバゲーって言っちゃダメ。国内も強い、海外にも炙ったら出てくる。これはピンチですよ。マジか、ちょっとやばいね。J1 勝ち馬が乗るとこですよ、わら。いや、J1 はダメなの。 J1 ジャパン1はやばいな。あ、いたいたいた、いいだ。あ、あ、あ、来た。やだ、最優秀ダートホース来た。最優秀ダートホース受賞。多分そうなんじゃないかな、わかんないけど。沢尻エリカさんがモデルなんじゃないでしょうか。でも一応乗りましたよ。初めて出ましたよ。よやりました。よかったよかった。いやーやりましたね。さあ皆様お待たせしました。最優秀ってことパチパチ8、8はキャバゲー。ということで1651番さんもいらっしゃいません。中央日本帝王はできた。ああ、そういうことか。なるほどなるほど。そういうことか。いや、違う違う違う。パチパチ、あれみたいよ。あのカウンテスアップがはあの G1 取れなかったからじゃない。あの私と戦ったのは多分あの東京、あ、でも東京大賞典は勝ってたな。はい、わかりました、了解しました。まあこれはもう関係ないんでね、飛ばしましょう。よし、リファレンスポイント、リファレンスポイントってやつがなんか年度代表馬になってますね。よし、地方重賞は乗らないのよ。あ、そうなんだ。でも、あ、そういうことなのかな。でもダージャパンカップ、あ、でも勝ってないけどな。まあいっか、よし、まあ行こう。ちょっと理由はよくわかりませんけどね。まあとりあえずゲットできたんでよしとしましょう。パチパチパチ8、ありがとうございます。さて、まあ年始めなんで皆さんお待ちかねの儀式があります。楽しみにしておいてください。まあこれはそのままです。はい、で来た。あ、これは次ボールちゃん所有の競走馬、アイアムソーロー。あー、これなー、まあ一応牝馬にあげましょう。よし、でカウンテスアップが種母馬入りするんだ。もう、あ、じゃあ落ち目だったのかな。一瞬で種母馬入りしましたけどね。一応見てみましょうか、詳細。チャンピオンズカップ、フェブラリーステークス、帝王賞。すごいなこの経歴。てか45戦36勝って何これ、マジか、すげえ。こんな馬がいたんですね。あ、わかりました。お風呂の方はね覗きませんよ。ということで監督の名放送協さん、お風呂の方に行ってらっしゃいませ。すごい馬だったんですね。二方新山も勝率8割、ね、わらわら、すごいね。まあいいでしょう。まあ次は、私どもの、馬近藤。近藤ってなんだろう。さて、うちの馬は80割じゃん。ちょ、見てみよう。成長確定は反則、わら。近藤、近藤、雨近藤。これどうしようかな。野球、こいつ入れる、こいつ入れようかな。これ前品系にこれ入れようか。これ入れることに何か意味があるんだろうかな。でもこいつはね、うちの3区じゃないからな。入れるか、でも入れとこう。こいつも覚醒なんですよ、成長型。実はこれも入れるか。この馬の埋品系を作成しますがよろしいですか。これは OK なんですかね。入れてもいいんですかね。入れよう。横浜県藤本監督、カウンテスアップ、スチーム開いたら真っ先にヤギシミュレーター出たんだけど嫌がらせ。違いますよ、私のせいじゃありません。成長覚醒は反則だってことで1673万歳でしたません。一応これは飛ばしましょう。お金もそんなないんでね。で繁殖品馬、これはもう飛ばします。
今は空前のヤギブームですから。でこれも飛ばす。そうですね、ヤギブームですよ。繁殖牝馬は売却は、しません。これはこのままいきます。で種牡馬も売却しません。よし。で、あれうちのあれ新馬は、あ、来た来た、うん、来た。ドクタースバークって言って、これあれだ、同じやつになったやつか。カウンテスアップ3コマ。あ、クムアシミュレーターも楽しみですけどね。命名の時間だ。まだ出てないんでね、アルファバージョンしか出てないらしいですよ、まだね。俺の初期連作。よし、じゃあ命名の時間だということで。毎年マニュアル S だけ買って残り惨敗なんだけど、どういうことなの？3年連続、笑。うん、そうなんですね。平安ステークス。まあ、結構重症ですからね。まあ、行きましょう。では、とりあえず。いや、これ一応私が馬した馬なんですけどね、一応ちょっと待てよ、確認してみよう。一応これ確か買ったんじゃないんじゃないかな。確かレンターを育てるゲームもあるよね、スマホだけど。馬した馬、これ買った馬なのか。まあ史実馬ですけど、まあよしとしましょう、多分。でオーナーの名前が最悪、笑。競りで買ったんじゃない。競りで買ったんだ、了解。じゃあ行きましょう。生産した馬の、名前の方、生産した馬、一応生産した馬なんだ。競りで買った馬では、ドクタースバークはリセットして先方と対立する馬最下馬で狙える、いらっしゃいませ。よし、じゃあ行きましょう。ではね、1000何歩だ、50個目ぐらい呼べばいいのか。1750個目、1750個目でいきます。あ、そうなんですね。じゃあセリウマですね。ということで1750個目さんの名前を採用します。いきますよ皆さん。ということで1705番さんいらっしゃいませ。いきますよ皆さん。何になるでしょうか。レントヨシペニシリ、いいですね。メンヘラオボボ、なんすかそれ。メルセデスベンキ。今日もですね、皆さん様々なセンスあふれるコメントありがとうございます。1750、ということで1721番さんいらっしゃいませ。近藤武蔵ということで、いいですね名前ね、近藤武蔵。チンポコハメ太郎、すごい名前だ。よし、いやもう一気に来ますよ、一気にここから来ますからね皆さん、乗り遅れちゃダメですよ。1750個目ですよ、来ますよ。38、39、40、来ます。もう少し、あと10、やばいやばいやばい、おっさん来た。早くやらせろ、なんだ、やらないか、むきぐり、グス、アネハ建築、サノチロ、オーケー手術、アンパンマンゴー。なんでこういう名前にするんだみんなは。ちょっと、いやもう決まりましたけど、すごい名前になった。ひどい、わら。いやでも決まりました皆さん、また新たなですね、素晴らしいね馬の名前が決まりました。いやひどい名前ですよ、包茎手術。まあいいでしょう。監督訴えます。スポンサーは朝日利用でか。いやー、危うくでしたからね。あと1個ずれたら加速でしたからね、名前ね。ではちょっとね、一つ上の男ですよ。よし、じゃあ一応読ませてみましょう。第15くらいにランクインしました。包茎手術、向けた始まった。かっこいい、包茎手術、かっこいい。なんか包茎手術みたいな感じで言ってる。包茎手術、包茎手術みたいな、いいね、言い方がいいね。よし、これでいこう、そのままいこう。ということで後ろから前から、いやもう名前決まったよ。完全体になったんでしょうかね。包茎手術、いいね、物々しい言い方ですよね。なかなかいいぞこれは。手術か見かけてる、わら。完成度高い、わら。じゃあ厩舎の方行きましょう。手術の部分がかっこいい、包茎手術が外側向けた。そう、包茎手術みたいなね、かっこいいですよね。さて、これは私は有効度があるやつで、あ、これが竹豊でいく。ちょっと待って、こいつはもうダメなのかな。竹豊のとこでいくか。あと何か言っとったよね、もう一個いいのがあるのかな。竹、岡部と竹でいくか。包茎手術、これは竹豊でしょ。実着は包茎手術。
いや、そんな感じになるんだと思いますよ。ちょっと待ってくださいね。主戦機種岡部で行く？やっぱしここは岡部で行きましょうかね。岡部で行った方がいい気がするな。じゃあここで行きましょうか。あれ有効度がゼロだ。あれ俺こいつには預けてた気がするんだけどな。じゃあダメだな。調教師の能力、ここら辺か。調教師の能力と年齢で調教師の能力。調教師の能力、うん、わ、こいつが S だ全部。これにしようじゃ。了解、63歳。後継手術破れました。じゃあこれか。よし、75とかいう間にか。あとは機種は後で選べるので、調教師にしよう。得意分野あるからね。了解。 S でもジジイだとすぐ引退することもある。マジか、選んじゃったかもしれない。まあいいでしょう、これでいきましょう。で、閉じる。 OK。 でも年寄りなのにあれだったね、 B だったね。また来たかお前、来なくていいよお前。ね、一番上は60代でしたね。あ、一番上も60代だった。そっか、マジか。まあしょうがない。あ、横山のりだ、のりさんだ。はい、横山だ。なるほどね、横山さんでしたね。そうだよ、じゃあ、まあとりあえずこれで OK でしょ。で、今やらないといけないことはないんだよね。これでいいんだよね。で、次の NEXT ですね。引退って70ぐらいだと思うよ。あ、そういうことか。了解しました。で、こいつのコマンドで主戦。ドバイ。あ、ダメだ。安倍さんっていう人と、久保村っていう人と、これしかいないんだ。まあ、一応こいつが一番いいですからね。こいつにしようか、しょうがない。ダート適性はないのか。まあ一応、あ、待てよ。おお、こいつはあれでいいんだ。じゃあこれで OK。 川内と俵かよ、わら。OK は我らの代表。久保村も森もすごい経験なんだが、わら。あ、そうなんですか。いやでもなんか一応森が一番良さげだったんでそれにしました。で、まあ、3歳500万下勝ってもらわないとね、おならじゃないのよね。で、この京都記念に出ようとしてるな、こいつ。疲労が溜まってきてる。ちょ待てよ、疲労。安価の名前見て、疲労がマックスだ。わらわら、安倍さん、待てよ。方形早熟長距離か。いやでもどうにかすればなんとかなるかもしれんし、これでいこう。で、こいつはどうしよう。とりあえず休みに入らせよう。で、長距離で早熟か。放牧、5周して、で、出走登録、あ、そうか、それでいいんか。 OK です、一応これでいいですね。まず、テポドンがこちらの牧場に帰ってくるまでは、送りましょう。長距離で早熟でしたね。種なしの可能性、それはちょっと困る。あ、ボールちゃん、オグリキャップって馬をご存知ですか。大成功以来15年ぶりにその伝説を受け継ぎ、可能性を秘めた怪物が現れたともっぱらの噂になっていますね。オグリキャップだ。包茎は包茎手術を覚えました。まだ3歳馬だ、オグリキャップ。オグリキャップは去年春に、笠松競馬場でデビューして以来、同世代の重賞を総なめし、暮れには、コバを相手に落勝するほどの圧倒的な強さを見せているそうです。先日のゴールドジュニアまで8区の8連勝。貧乏人には関係ないからスキップで送る。そうですね、オグリキャップった。了解、オグリキャップですよ皆さん。よし、じゃあ飛ばそう。ドクタースパート 2100-3500 早熟。2100-3500 ってことは、あー、ギリギリ3冠いける。なお親としてはそうなんだ。
青栗キャップの方ね。青栗キャップってブームだった。絶望的だねえ。絶望的だけどね、どうにかしないと。あ、中央入りしてきた。小栗キャップが中央入りしてきたぞ。小栗は包茎手術の一世代上。そうね、小栗は包茎の一世代上。よかったよかったよかった。ギリギリセーフ、ギリギリセーフ。しかもうちの今その小栗と同じ世代はおならじゃないのよ。だから大丈夫だ。小栗ってクラシック出てこないよね。出てこない。あ、出てくるかもしれんけど、おならじゃないのよはダート馬だから大丈夫。小栗さん所有馬にできた。あ、小栗さんを所有馬にできたことがある。すごいっすねそれ。よし。あ、ちょっと、え、なに、ロードエーなら出てこないはず。ねえ、あなた大事な話があるの。かっこよかったな。あ、ちょっと、なになに、大事な話、なんですか。ちょっとこっちに来てくれないかしら。どうしたんすか。ちょっと、おっと、リサどうした。実はね、あ、今日体調が優れなくて、そろそろ離婚かな。病院に行ってきたの。子供できたの。そしたら、あのね、あの日のように産ませてよ。リサ嫁にできたのか。大原へ。私他に好きな人ができたの。まさか、お、おー、来たこれ。き、ゆか、あきら、しのぶ、種付けしたのかよ。そしたら、おめでとう。あのね、あら、おー、おめでたです。で、離婚話かよ。来ました。はらんだ。ついにですね、私に子供が、子供が生まれました。なんでシティハンター、わらわら、シティハン作りましょう。ネットワイルド、わらわら。ついにですね、誰の子なんですかね。種付け、この格好のままに、種付け成功でございます。中町の子、いつやったん。いや、多分桜の下で、桜の下でですね、私は種付け成功いたしました。ゲットだぜ、ゲット。監督系だな。赤ちゃんができたの。私たちに新しい家族が増えるのよということで、ありがとうございます。 DNA ということで、1910番さんいらっしゃいませ。拍手の方も皆さんありがとうございます。順調にいけば10月の1週がお誕生日になるわ。どんな子が生まれてくるのかしら。今から楽しみね、ということで、ということで、1918番さんいらっしゃいませ。あれ、10月の1週ってことは、とつき10日だから、あれってことは、1月に種付けしたの、私は。ありがとうございました、皆さん。やりました。あの苗字の上に背負う子供が増えるのか、クリスマスベイビーか。簡単だな。クリスマスベイビーかもしれませんね。そういえばファミ通で知っていると思うが、我慢していたらアイドルとも結婚できたのに。年末じゃね。いやいや知らないよ。何言っちゃダメだって、そういうの。5歳だっけか。言っちゃダメ。言っちゃダメだ君たち。知らないよ。よし、まあいいでしょう。行きましょう。ネタバレ。アイドルとも結婚できるらしいですよ。種付けありま完全。いや、わからない。監督はコツ、うん、監督ワゴツーってことで、カンナズキアヘンさんいらっしゃいませ。姫始めでついた。ああ、そうかもしれませんね。さて、戻っていきましたんで、あれ、なんで白井が乗ってんの。まあ、で、ダートが優秀なやつがいいな。ダート、ダート、あれ、ダートはどこだ。篠原って機種じゃないんだ。篠原、わからない。ちょっと何のことを言ってるのかわからない。ちょっと待ってね。とりあえずこれで OK でしょ。で、ということで、コメディアさんからありがとうございます。いやあ、また、え、マジで、あれ、あ、なんだ、チョコか、チョコかよ。チョコかよとか言っちゃった。まあ、とりあえず、私はこのテポドンさんの予定を変えないといけない。出走登録をね。で、あの途中の BGM は監督選んでるの。バレンタイン、検体機。そうそう、全部あれ私が選んでます。ちなみに他の機種は出走登録の時に選べるで、大原さんにもちゃっかり種付けを済ませた監督。7、8、9、10、11、妊娠中はかまってくれないからって。白井は優秀な調教師になる。柔軟救いな子で、子供生まれる前に離婚だな。白井とは仲良くした方がいいね。いや、相当低いんですよ。皆さんお気づきになられたんですね。素晴らしい。できる、できる。プレイヤーによる種馬プレイできるよ。ちょっと待ってね。1900から2100。
うん、初見ですということで1959番さんいらっしゃいます。これオーベーだ、間違えちゃった。フェブラリー、ちょっと間に合わないよこれ。しまった、2月の4週か。妊娠中は、でもダート1000、いや1600は無理なんですよね、距離的に。1000しらい、きえちょっと待って、ちょっと待って、あの次どれに出ようか。1900から2100だから、2100、ちょっと待ってよ、どれだ。妊娠中はこれしかないぞ、お口で我慢してね。あれちょっと待ってね、どうしよう。コバのダートこれかで、2000、帝王賞を目指していく感じよね。でちょっと待ってね、まずはこれ消すでしょ。でドバイはいつでしたっけ。ドバイはもしドバイに出るとしたらいつになるんだ。でこれが邪魔だ。で3マイナス5、あと放牧も3月、能力クッソ高いと2100マイナス2300で牝馬3冠できた。3月5週、あそうなんだ、2100と2300で3月間に合うかな。3月の5週 OK。 で3月の5週の海外、上下で開催、表スクロールな35、あ了解ありがとう、知らなかった。で、距離適正があるのはこれだけだ、行くしかねえ。ドバイワールドカップ行くぞこれ、マジか。マジか、これはすごいことになってしまったぞ。東京大商店会からのフェブからのドバイ、いやフェブラリーは出れないのよ、無理。何が招待されないと出ないの、これ選ばれるんかね。いや給料今一番選ばれるよ、だって去年のダート優秀馬よ、選ばれるでしょう。鉄砲でいいの、まずフェブラリー出ないと。いやこれでダメなの、フェブラリー出ないと出ないの、フェブラリー勝たないとついに世界デビュー笑ジェニュインを見せにしみたいんご、わらわら。ドバイは招待されないと出られない。いや最優秀ダートだから大丈夫じゃな。ワールドカップテポドンすげー。ティモテ、トマト、ちょっと待って止まってる、了解、ちょっと待って止まってる、了解了解、黙った監督、ちょっと待って止まってる。選ばれるの、黙ってるんじゃないよ、放送止まってんだよ。プレミアムだけつけてます、はいはい、抜いてませんよ、まだ抜いてるんですね。いや大丈夫大丈夫、そんな違いない、ちょっと待って止まってるは銀座仕様。ちょっと待って、じゃあまず確認ね、確認、フェブラリーステークス出ないとバグがひどい。何のこと、どうだろう、私はそれに気づいてないだけかもしれない。ということで2009番さんいらっしゃいます。はい、池坊監督はこつということで平戸さんいらっしゃいます。皆さん、ちょっと待って、ドバイに出るためにはフェブラリーを出ないといけないのね、了解、じゃあ出よう、無理やり出よう、いや出る、無理やり出る、あん、大会招待されるのはフェブラリー勝った馬、監督がこんなに勝てるのはバグだね。じゃあこれでいこう、中2週で行ってみよう。フェブラリーか川崎記念か、手羽ドバイ招待だっけ、前作は川崎記念の方が、川崎記念、ちょっと待ってよ、川崎記念ってのはいつあんだ、ちょっと待って、川崎記念ってのはどこだ、きついな、ちょっと待って、川崎記念はどこだよ、最優秀バート馬だから問題なく選出されるのでは、距離的に川崎記念でかかったね、いやと私も思うんですけどね、出た、勝った1月4週、あ残念、全部勝てばいいよ、残念だ、川崎記念間に合いわんだろ、ちゃんとローテーション組んでください、たまに派報告してあげてね、はい、よし1月4、もうこれでいくよ、調子最悪だけどね、ちょっとこれ、あードバイワールドカップ招待されないかな、最優秀馬なのに招待されないって、フェブラリーがベスト、いやもう罰だったからダメだよ。ちょっと待ってね、作戦、オッケー、ダート馬は大賞典の後に休む暇なんてなかった、ダビサでは鬼調教して神馬、いや世界の壁は、いや私も出さなくても出れる気がするんだけどな、放牧してたっけ、うん、さっきまで放牧したんですよ、よし、じゃあいやちょっと待てよ、いやドバイワールドカップ出なくてもいけるんじゃないかな、どうなんだろう、まあ、フェブラリーステークスに出てからもちろん行く方がいいんだと思うんですけど、それあれじゃない、ダビスタと勘違いしてない、ドバイ、ダビスタはねワールドカップ、ドバイワールドカップ出るためには確かフェブラリーステークス勝たないと出れなかったんですけど、これは
出れるんじゃないかななんて思ってます。私はね、勝手にね。まあ行きましょう。京都競馬場、本日の第4レースの発走です。スタートしました。各馬揃った見事なスタートを切りました。さあ、ベブラリー関係ない。何が花を切るんでしょうか。オリーブエッジ前に行きそうです。ですよね、多分関係ないと思うんだけどな。さらにはエンタ投手。了解。さすがにこのレースは圧勝したいけれど、叩きレースって。そうですね。そうしましょう。それでは先頭からちょっと相当すごいあのローテですけどね。いいですよ。招待されるかどうかでしょ。すぐ後ろにケンタッキーエイト。ドバイって招待レースなんだ。そうか。招待されやすい。まあとりあえずおならじゃないの。上位タップかと思ったら。そういうことね。笑。あかん。いや大丈夫大丈夫。すごいから。もうね爆発するように来るから。ここでエンタ投手先頭に変わりました。エンタ投手さらにリードを広げました。2番手は軸みたいな感じ。3番手オナラじゃないの。これ大物だ。わら。安城のゴーサインに応えるか。この辺りで後続がぐんぐん追い上げていきます。さあ先頭はエンタ投手。この時代はあんまりなかったの。カーブしてさあこれからです。先頭は西野ブルー。来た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 。200m 先頭は西野ブルー。これマイネレーメン必死に追いすがります。この時期のダートを作って冷やしんすぎないか。伸びないよ。この時代はダートの優勝がほとんどなかった。2着は微妙です。一番に答えました。おならじゃないのよ。見事です。やりました皆さん。相当強い勝ち方したんじゃないかということで、2066万再生してます。ありがとうございます。拍手の方ありがとうございます。やりました。オッケー。おならじゃないのよ大放出。いやまあ500下なんですけどね。500万下なんですが強かったですね。いやいい勝ち方しましたよ。パチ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 。よしよしよし。空気症状うつわまわせ。 OK です。とりあえずこれで一勝です。おならじゃないのよ。きたやりましたね。皆さんの応援のおかげなんでしょうかね。最後ちょっとハラハラしましたけどね。まあああいった勝ち方がねやっぱ放送的には楽しいような気がします。さてまあとりあえずフェブラリー以外にぶち当ててるんでちょっとまあ見てみましょう。どうなるかね。来たーですよ。ありがとうございます。よし。さておならじゃないのよ。待って。お前さっき出たばっかだろ。お前おならじゃないのよ大丈夫か。おならじゃないのよが、ヒアシンスステークスに登録されております。そしてフェブラリーステークスに、調子が悪いですね。テポドンが、登録されております。働き者だな。レンタタカ。まあいいでしょう。行きましょう。レンタタカ早めで。いや連投、あ、連投になっちゃったよ。雪やや重。1600m。追い込みこれ届くかな。はい、和骨ということで久しぶり監督、おならじゃないのよということでネロさんいらっしゃいます。なぜ連打高なんだ。了解。わからない。そこら辺のね。お、オグリがいるの。いないよね。雪みたいですね。行きましょう。そういえば1990、わからない。でもなんかすごい健康らしいですよこの馬。なんかね1990年代に入るとですね。再婚で緩くなるとおならじゃないのが出るよね。ヒヤシンすべて放牧してコメンセイか。いやそんなすごい。行っちゃう。さてということでヒヤシンスステークスでございます。頑張ってほしいですね。本日の第9レースの発走オープン戦です。スタートしました。リオンがスタートを切りました。いいぞいいぞ。日高パーティー、この馬も好スタートを切りました。そこまであの悪いスタートじゃなかったね。走ってる最中に出るよ。おならじゃないのよ。おならじゃないのよ。すぐ後ろ。さてだいぶ、馬群が一体となっております。 BM2.5 で曇ってます。違います。こういう演出なんです。ヒアシンス矢印広告矢印ビットでしょ。了解です。そういう感じにしましょう。ありがとうございます。さて場所はですねまあまあいい位置ですね。差し馬ですよ。今回は差しです。さてだいぶ第4コーナーを回ってまいりました。先頭集団は第4コーナーを回ってきた感じ。この位置から届くのか。この位置は無理じゃないか。大丈夫なのか。
さて直線に入ってまいりました。おならじゃないのよは全く映ってこない。え、おならじゃないのよ、いい足なのか。さて、あと残り、やばいやばい、間に合わない間に合わない。外から外から行く、外から行く、早い早い早い。おならじゃないのよ、かませ。早い。早い。わら。きた。わらわら。きたー。早い。強いな。わらわら。きたー。最後の追い込みがやばい。わらわら。すげー。わら。ほうひ。わらわら。おー。すごいですね。今の加速はおかしい。おならじゃないのよ。おならじゃないのよって言ってました。連呼すんな。わらわら。あ、そうか。やりました。これは強いおならじゃないのよ。わら。一瞬で抜き出す。これは相当強いですね。強すぎる。わらわら。これはやばい馬かもしれない。ということで、2143番さんいらっしゃいました。最後はおならじゃないのよだな。やりましたね。早すぎ。すげー。わらわら。何今の。わらわら。これは強いな。こっちの方がドバイ制覇あるわ。わら。ジェット噴射。これはちっと。ドバイ制覇もありえますね。バグ。ダートの走りじゃない。スピードもいいらしいですよ。いや、ほんとそれなんですよね。ダートの走りじゃないですよね、全然。最後はヘオカムしたんだよ、ね、おならじゃないのよ強すぎ、わら。オッケーです。次のレース確認しよう。なんでダートのしか持ってないの。じゃあ次のレース確認すること忘れないように行きましょう。いやだ、それたまたまなんですよ。しかも一応シワ適性あるんですけど、おならじゃないのよの時代かな。すごいね、距離適性が。前が開いたら一気に。あー、やばい。これはおならじゃないのよで加速したね。まあいいでしょう。おならじゃないのよじゃないのよ震え声たまたま。あー、まあしょうがない。テポドンはね、これでどうにか少し活躍して。3連戦かもん。いや、3連戦無理だ。まあとりあえずテポドンはこのレースで、3着以内に入って招待してもらうね。それをね、覚えておきましょう。でそのレースが終わったら、あとはね、おならじゃないのよの次戦を、確認していきたいと思います。まだ寒さの残る東京競馬場。そうで、 G1 でございます。皆さん楽しんでいってください。フェブラリーステークスでございます。そうですね、系統確立したいですね。1枠1番、この最優秀枠からさあ、昨年の最優秀ダート馬の登場です。ここを制すればドバイが見えてくる。ヘコドン、ああ、なんか元気なさそうだけど大丈夫かな。なんか元気、なんか元気なさそうだけどな。よし、遊ばしましょう。いざ G1、 この馬 G1 さあ、まあ、カウント、カウンテスアップが一応引退してね、守護馬になったのがね、唯一の救い。いや、もしかしたら、もしかするか、かもしれませんからね。行きましょう。まだ寒さの残る東京競馬場、今年もトップホースたちがダート日本一の座を目指して出走してきました。さて、どうなんでしょうか。俺たちをドバイに連れてきて。わかりました。皆さんをドバイにね、引きつけ、あ、じゃあ連れて行くために、テポドンが今走り出しました。おかげか。来ました、来ました。夢と希望を乗せて走っております。そうで、馬群はですね、相当一体となっております。差し馬とかはですね、結構難しい感じでしょうかね。これはね、この展開結構な、どうなんでしょうか。これはわかりません。しかし一応去年の最優秀ダート馬ですからね。さて、大欅の向こう側をね、通過しました。第4コーナーの直線です。今のところ1番はテポドン。さて、ここから勝負根性を見せろ、勝負根性を見せろ、勝負根性を見せるんだ。さて、今1番は、先頭はボールドマックス。残り 200m、 勝負根性を見せろ、勝負根性を見せろ、勝負根性。あ、逆噴射、逆噴射、逆噴射。なんということでしょうか。抑え位置ブレベストという謎の馬が誰だ、抑え位置謎ベストって。逃げろ。最後はね、残念でした。逆噴射きたわ、沈んだ。抑え位置ブレベスト、なんと12番人気の馬が勝ちました。そしてテポドンはドバイが見える。9着でした。いや、ドバイ出ますから、これで出ますからね。発射失敗、わら。これで逆噴射、わらわら。発射失敗ですよ、また逆噴射でした。さて、まあ、ドバイにあとは出れるかどうかですよ。こんな惨敗して出れるんでしょうか。そこが気になる。レース確認しよう。
出れなかった、出れませんでした。ですよね、むむ、テポドン飛ばないからね。そりゃドバイなんて飛距離足らんわ、わら、わらわら、ドブアイ、おとといきやがれ、仕方ない、あー、わらわら初見、北の陰謀、と、そういや監督長はいつまでやんの、2220番線でしょうか。もう少しやると思いますよ、放送ね。どんまい、楽しいですからね。これね、放送しててもね、あんまりそこまで正直おならじゃないのよ、疲れないんでね、放送しやすいですよね。うわあ、UAE ダービー、いいですね。言ってうまめいばっかつけてるからだよ。おならは次なんでるの。そんなこといいんじゃない、みんなで選んでつけた名前だよ、これ。おならに頑張ってもらいたいですね。あれ、これ延長されないぞ、どうしたどうした。はい、いけた、延長放送で聞かれるのってどんなゲーム。よしよし、やっぱアクションゲームはね、すごい動かしながら操作してるんで、それをしながら皆さんのコメントを読まないといけないんで、ちょっとね疲れましたよ。あ、ありがとうございます。延長の方ありがとうございます。内容がひどすぎて延長禁止、おならじゃないのよ、すげえのか。そうかな、結構面白いんだけどな、おならすげえ。そうですね、おならは結構すごいんですけどね。うん、煙突の方もありがとうございます。まあ夜通しかどうかわからんけど。あ、また来た。そろそろ、いいね、おならじゃないのよ。また来た、おならじゃないのよ。大ファンがね、いっぱいいますね。一服する、よし、最長の2時までやるのかな。一服しようか、じゃあ。そうですね、最長は2時ですね。この枠自体がね、2時までしか取れないんでね、6時間延長が最高なんでね。ヤクザだ。で、ヤクザっぽい人来たけどね、おならじゃないのよ。次は4月の1日らしい。あ、コミュニティさんか、ありがとうございます。これ一回放牧だな、放牧に出して1700から2600だ。これはいいね、距離がいいね。で、1700から2600だから結構いろいろ出れるね。で、出走登録で、お気に入りローテーションが3歳馬のダート、1700から2000全部出れるね。これは全部出れるね。だからこうして、これで行こう。はい、で、一回放牧に出して、おならじゃないのよ、かっこよく見えてきたわ、わら。おならじゃないのよ、相当かっこいいわよ。あ、本当ですか、ありがとうございます。これからもね、皆さんよろしくお願いします。設備はね、全然まだダメな感じ。お金がないからね。お金があればね、いろいろしようと思うんですけど、それができない状況なんですよね。あと1レース出せれるけどね。1200人切ったよ。ああ、切っちゃった。ちょっと待ってくださいね。おならじゃないのよの母親はですね、ちょっと待ってくださいね。了解しました。おならじゃん、あ、すごい能力。あ、4、賢さ、すごい。ちょっと待って、すごい馬じゃんこれ。ちょっとすごい馬だったよ。まあマックスじゃないけど、賢いし、健康もマックスだし、あとは勝負根性とパワーだ。初見です。すごい、わら。はい、初見ですということで、2275番さんいらっしゃいませ。これは今まで私が飼ってきた、作ってきた馬の中では最強馬であることは間違いない。ドバイに期待できる。よし、で、ドバイ期待しましょう、これね。ダート馬じゃなかったらな。ユニコーン6月2日関東オークス。すごいの、おならじゃないのよ、どんな血統だっけ。遠征が少し辛いか、あ、おならじゃないのよ、ちょ待ってね。おならじゃないのよの血統は、うっかり出してもた後ノーザンテイストです。おならじゃないのよはうっかり出してもた後、ノーザンテイストの子供です。お久しぶりですということで、ライダーさんいらっしゃいませ。ありがとうございます、いらっしゃいませ。お久しぶりです。すごいのに名前、わらわら。良血ですよ、相当良血馬ですよ。いや、うっかり出してもたがね、まさかここで。何年目でしょうか。いや、今ね、何年目だろう。88だから、80年スタートなんで、7から8年目かな。そんな感じです。よし、じゃあ、そうそうそう、今1988年。じゃあ何すればいいの、私は今、おならじゃないのよをユニコーン、
ユニコーンじゃなくて両日だけにおならか、なんとかって言ったの、どんの存在感わらわら、7月の6月の2日の2週目の左上の写真動いてるのに進んでないのがわろてしまった、うっかり出てしまったちょっと待ってね、自分は2年目にミスター CB に勝てたのですが3年目結果で負けました、わらわら、押して、でこれを消して、お自分は2年目にミスター CB に勝てたのですが3年目のキッカで負けた、そうかそうなんだ、ということで和骨なのだということで、ミカサさんいらっしゃいませ。実は私ね、一度だけ何ですかね、危うくっていうか何なんですかね、最初に勝った馬でですね3冠取りそうになったんですよね、確かですね牝馬でですね、桜花賞を出すのを忘れてて秋華賞とオークスをね取ったんですよね、その時はですね皆さんからリスナーさんはね、なんで桜花賞を出してないんだみたいなことね言われましたけどね、それ以来全くですね牝馬の芝で走る馬が生まれておりません。創生人来、あそうなんですね、創生人来はねボバですね、まあ、あの馬は NHK マイルチャンピオンシップを勝ちましたけどね、でこれでいいんですね、で、何周放牧に出しましょうかね、放牧はだいたい11周前に帰ってくるようにすればいいんですよね多分と私は勝手に思ってるんですけどね、放牧は4くらいですよね、多分これでいいと思うんですよね、よしで OK でよしで飛ばそう、よし楽しみがまた増えましたね皆さんね、そういえばタバコ吸いたいんだった、あ、何、あ、お返しかな、なんかそっけないな、さすがにうっかり出ちまった、まだ出てきてないけどね、そういう名前になったら面白いですけどね、おならじゃないのよの次は何なんでしょうね、カツラじゃないのですかね、ということで父ですということで2307番さんいらっしゃいませ、金玉リサおはよう、金玉リサおはようということで、金玉さんにもね、そうですね、包茎どうなるんでしょうね、包茎手術、そこら辺も気になりますね、まあ、次の我がこの名前付けそうなんですよ、結婚したんですよ、いやそうですね、相当ね活躍してくれるんで楽しみですね、これまでねちょっと、童貞王とかねあまり強くない馬も何匹かいたんですが、だいぶね何ですかね基盤が固まってきたんで、これからね生まれてくる馬は結構強い馬がね多いと思いますから、全員顔のパーツ同じじゃね、いや少し違うんですよ、よく見てください、さてヨークが、誕生しました、さて皆さんここからが、重要ですよ皆さん、能力を見てみましょう、いきます、まあいいですね、まず1投目はまあまあいいです、スピードはあるみたいですね、ある程度、まあまあでは、まあまあですね、楽しく放送見れるね、そうですね、うまくね名付けに成功したらですね非常に楽しむで放送見れるんでね、私も頑張ってね放送の方で、うまいことね活躍できるようにしていきたいと思います、しかもボバいいですね、もっとエキセントリックな表現でお願いします、はい、うっかり出してもたがうっかり出してもたの馬が、ちょ待て待て待て、ちょ待てよ、またこれあれかノーザンテイストか、あそうかそうかそうか、でもまたいい馬が生まれたっぽいですよ、おならじゃないのの次はですね、いやこれはですね名品でしたよ、うっかり出してもた、そして最後ネイメスだね、あーいいですけどね、うん、よし、そして最後自分も今日買ってきました、どうなんだこれは、あ、本当ですかということで初見ですということで初見さんいらっしゃいませ、今日購入されたそうでございましたですね、私監督もですね、まだまだ、2日目の放送でございます、まあそうは言ってもですね私初日の放送で18時間放送しまったのでだいぶ進んでおりますが、一緒にね楽しんでいただければ、嬉しく思います、そうだこれどうなんですか皆さん、この馬はケツ穴ホジホジ、ミカさんがついてないところを見るとですね、ケツ穴ホジホジ、これはスピードはないのかもしれないね、
特能がある。秘書がついてるからかな。今日も18時間あります。楽しんでいってね。今日は18時間はやらないかもしれないけど。18時間今日がむずい感じか。早熟かも。早熟かもしれん。いやーこの馬が活躍してくれると嬉しいんだけどな。まあ牝馬ですからね。はい、初見ですということで、2339番さんいらっしゃいませ。ありがとうございます。いらっしゃいませ。早熟なのか、この馬。そっか。あ、コメント見るの、あ、しまったー、あれ、あの時にしか見れないんだったっけ。しまったコメント、しまったコメント、あ、これで見れるのかな。あ、出産時コメント、オンライン対戦したいけどまだできないんですね。しまった出産時コメントまた忘れてしまった、すいませんでした、申し訳ございません。オンライン対戦したいけどまだできない、そうらしいですね。これから、ね、順次ね対応予定らしいですよ。いやー買ってね一緒にやりましょう。しかも将来的にはオンライン対戦に対応するっていうことをね一応明言されておりますので、そちらもね楽しみですよね。よし、じゃあとりあえず本前監督、なんだ、楽しそうだから買ってみようかな。そうね、みんなも買ってみてください。非常にね楽しいですよ。何らかの形で監督杯でリスナーとレースとかも面白そうだね。そうね、そういうことできたらいいね。とりあえずセーブしておきましょう。いやーそろそろ行きたいね。三冠馬、三冠馬一頭ぐらい生まれてもいいんじゃないかなと私は思ってるんですよね。まだまだ適当、シュガリスナー対戦主催とか。ああいいね、そういうのをやったら面白いかもね。まあしかしですね、まあ、そのためには私がまず三冠馬ぐらいは作れないとねダメなんでね。よし OK で、とりあえずタバコ吸おう、疲れた。よしちょっと休憩しますね。一人がコミュニティを登録しました。ということでコミュニティさんからありがとうございます。楽しいけど一人で変名つけてると夢が広がるね。いいね。三冠は距離的性難しい。優勝賞品は、ね、優勝賞品はなんだろうね。まあもしあるとしたらスチームのゲームキーかな。それぐらいしかあげれないけどね。あげれるとしたらね。そこで吸ってるの。休憩。うん、ここで吸ってますよ。よし。ちょっとまあね。まあ、皆さんとお話なんかしながらね休憩させてもらいましょう、うん。まあ、先ほどもね話あったんですが、皆さんはねあ、そういうのもいいかもしれませんね。なんかまあでもリスナーさんのことですからね、あのオンライン対戦するためにですね、マイルドセブンじゃありませんよ。私は赤丸を吸ってますよ。あ、いいね。あ、そういうのがいいね。夜食の野菜炒め、チームボックス、いやそんなものあげません。何を欲しがってるんですか。赤ヘル、赤ヘル、まあ、赤ヘルとかもですね。あれただですからダメですよ。よし、ふむふむ、皆さんは私が放送休暇中はどんな放送を見られてたんですか。なんか最近なんか見たな、なんかタイムシフトでなんか誰かがよく見てる放送みたいなやつで飛んでったら、バードウィーク、バードウィーク、ダクソニ、何のことだ、ダクソニ放送、バードウィークって何だったっけ、忘れちゃったな。ダクソって商品で読めくれるなら本気出す、ていうかそういえば部屋、ああバトルフィールド4か、うん、部屋ということで世界平和さんいらっしゃいませ。歌見てたわ、うん、嫁はあげれないけどね。あ、グラセフか、前回の YouTube、グラセフもね購入はしたんだけどな、暇だったよ。あ、前回の YouTube、 知り合いの生主のとこに自分の配信してました、うん、監督のようつべのクロックタワーにとかデルダを見直してたよ、ね、タバコ1日何本、何箱吸うの、ドラクエ監督のお気に入りに見てたわ。そうですね、1日1箱ぐらいでしょうかね、吸うとしたら。クロックタワー2、懐かしいですね。クロックタワー2の放送ね、皆さん見てないでしょう。まあうちのコミュニティまだまだ、あ、でももう少しで1年か、うん、クロックタワー2のね放送ね私だいぶ前にしたんですけど、楽しかったですね。皆さんとリスナーさんとね深夜配信してですね、
あれがどうとかこれがどうとかいろいろね揉めてましたけど、クロックタワーなら全部動画が保存しているぞ、クロックタワー1の方ですか。あ、1の方はねちょうどまだね、あ、そうなんですね。それはねスイスイかもしれませんね。まあ吸わないのが一番ですけどね。クロックタワー1の放送の時はですね、まだ私 YouTube の方にアップするっていう習慣つけてなかったんでね。クロックタワーシリーズ全部、クロックタワーの東京オリンピック決まったよね、わら。そうそうそう、懐かしいですね。歌は東京とかです。しかもなんか私、あ、そうなんですね。まあ、グラス F まだ開けてませんからね。460円かな、それぐらいだったような気がします。吸いすぎてイカ吸いになってやめました。東京オリンピック肌しか砂襟じゃね。いや違います、東京オリンピックは確かクロックタワーです。まあ、決まった時の絵をですね、私あのパロディってですね、確かツイッターの方でなんか、クロックタワー2やるぞみたいな広告みたいなのをやってました、一人でね。まああまり評判は良くなかったですけどね。仕事荒すぎみたいなこと言われましたけどね。あと何だったっけな、まあそのクロックタワー2の放送でね、私もね一つだけすごい記憶残ってるのがありまして、タバコは幼稚園児の時に吸ってやめたな、話してるからタバコ吸えない監督、動画で確認してくるわ。クロックタワー2の放送で、シザーマンっていうね、まあ知らない人もいると思うんで説明させてもらいますと、ナチゾンのホラーゲームなんですけど、シザーマンっていう、あ、言ってましたかね。まあ、同じぐらいの時期ですかね。監督の絶対説明と染みてから買ったんだよ。あ、そうそう、砂入りの時に決まって、でその次の日の放送かなんかで私がクロックタワー2やったんじゃないかな、クロックタワー2の放送でね、まあそのクロックタワー2っていうのは、まあそのシザーマンっていう人が出てきて、そいつがね、まあやばいんですけど、当時いたから監督のツイッターはビビってリプできないわ、ビビってリプできない、そうなんですか、すいませんでした。あとですね、まあ、そのシザーマンが出てくるんですけど、まあ、その考古学者みたいな人がいるんですけど、その人の図書館か何かをね探しに行って、ナチゾン3時ぐらいまでやったんだっけ。おちんちんシャーブさんです。そうですね、ナチゾンは3時ぐらいまで一緒にやりましたね、フーさんとね、まあそれで、まあ、隠れてて私気づかなかったんですね。でなんか画面がパッて切り替わって、違うよ、でシザーマンみたいなやつが奥にいて、あ、本当ですか、アフリカ最初の名前、あ、監督っていう名前にしてたんだけど、それじゃダメだって、あ、おちんちんしゃぶしゃぶ監督っていう名前でしたっけ、忘れちゃいました、すいませんでした。あ、で、なんだったっけ、もういいや、もうこの話もうできないよ、みんながみんながね、もう私のね喋りをね遮るからね、コメントできないよと、ひどい話ですね、もうね、私はもうせっかくこの話したかったんですけどね。というわけでコミュニティの参加ありがとうございました。では、休憩の方させていただきましたんでありがとうございます。下ネタしかないのか、わら。お前が声がおかしいからアフリカに切り替えて最初に監督にしたんだよ、わらわら。ひでえ名前だ、わらわら。キレてるの？嫁に話してな。はい、あ、そうか。私が最初にアフリカ放送した時、確か風邪ひいてたんですよね。懐かしいですね。はい、というわけで切れてはいません。では行きます、嫁に話してなということでありがとうございます。じゃあ行きましょう。まあとりあえずクロックタワー2で、まあ、考古学者の方がいまして、そちらのね、人と話すために図書館に行ったところ、ね、見てください。厳しいゲームだったよ、わらわら。そうね、アフリカは厳しいゲームだよ、それは気づいてください。私が楽しそうに放送してようが、私が楽しそうに放送してようがしてまいがね、これが本当に買って面白いゲームなのかっていうのはね、自分自身で吟味して買ってください。監督に話を聞いてほしいんですよ、わら。あ、そうなんですね、そう考えましょう、まあ行きましょう、まあとりあえず飛ばしていきます。そういえば、まあ、休憩の方させていただきありがとうございました。アフリカ、もうちょっと待ってよ、アフリカね、やる気にならないんだよね。アフリカは初の配信ゲームだった。そうそうそう、そうでしたね、ただいま懐かしいです、黒から帰宅。まあこんなね昔の話してもね、新しくねうちの放送に遊びに来た方は話に加われないかもしれないんで、まあこれぐらいにしときましょう。ということで、ただいま風呂から帰宅ということで、お風呂からお帰りなさいませ。この放送を見てゲームを買っても監督は一切の責任を負いません。そうですよ、私がどんなに楽しそうに放送してようがですね、そのゲームを買って失敗したなと思ったとしても、私は責任を取りません、申し訳ございません。
メゾンド魔王はクリアしたよ。あれはクリアできてないけど、体験版エンドはクリアできてないけど、メゾンド魔王はね、初めて私がこのコミュニティで放送したゲームですね。さて、種付けの方に行きましょう。今回から参加してるのはアイアムソード。家族でゲラゲラ笑った、わらわら。子作りの季節でした。そうですね、子作りの季節ですね。まあ、家族で見ていただいてる方もいらっしゃるんですね。嬉しいですね。配信やれと文句言うぐらいは許されるでしょう。はい、監督マジックあるからね、はい、わらわら。そうですね、監督マジックありますからね。ちょっと待ってね。まずは普通につけれるやつで、爆発力と配合評価。うわマジか、全然ダメだ。シンボリルドルフ、マジか、嘘。マジでアフリカやれよ。アフリカ、もうタイミング見たらね。ノーザンテイストいく。ちょっと待ってよ、これいくか。ノーザンテイストっぽいな、これ。ノーザンテイストでいくか。今の米人数ならシンボリ、ヘリコプターでも米数100は超えるだろ。まあそうかもしれませんけどね。はい。エヴァンゲリオンはクリアしたよ。因縁のカウンテスアップ。懐かしいです。売り切れじゃね。ん？いやそれはね、買いに行けばあるんで大丈夫なんですよ。で、うっかり出してモーターは。株買う？ちょっと待ってね。うっかり出して。で、まずはセールいくでしょ。まあ、ノーザンテイストの、株を買いに行かないといけないんですよね。これはいいえ。てかね、一個もね、アンバー社代のね、本株買ったんですけど、使ってないんですよね。もったいないですよね。上場リスト。で、ノーザンテイスト。やばい。2頭しかない。どんどん減ってるね、買うしかない。そうなんですよ。テイストばっかになるな。そうですね、テイストばっか。あ、待てよ。いないかな。いないんですよね、今ね。ちょっとお金がやばいっす、ちょっとね。まあ、6億円まで持っていけれたらいいですね。やばいな。寄せ売ればいいのし。これ、寄せ売ればいい。寄せ。丸善とかもおすすめ。あ、寄せって、あ、そういうことか。丸善とかもおすすめ。了解。ノーザンシンボリですね。今日、まあ、今回はノーザンシンボリでいきましょう。ちょっとお金がやばいけどね。そこだけですね、気になるのね。濃くなりすぎて今後がやばそう。わら、今だ。そうなんだ。先ほどぶりです。資格は押しません。あ、しまった。あ、押し忘れた。えらいこっちゃ、えらいこっちゃ。ちょっと皆さん、あ、お久しぶりです。やられた。うちのリスナーがまたやりよった。あー、そうするか。じゃあ行くか。わらわら、わろた、やってもた。やられましたよ。監督集中して、わらわら、本株買えば、わら、本株買います。わらわら、いやこれ本株買ったら相当お金がなくなっちゃうけどね。本株買えって神からのお告げですな。え、わかりました。話すのに気を取られすぎ。はい、わかりました。すいませんでした。失敗、私が悪くございました。失敗しましたよ。やばいな、どんどん高くなっていく。1億6000万円とか。わらわら、いけ、頼む。これでいけてくれ。テイスト計確立するためにも序盤つけまくるのはあり。頼むで、監督。わかりました。毎年つけるなら本株。了解。いけ、いける。来い。うっ、おっしゃおっしゃ、意外と安かった、意外と安かった。和光津見に来てごめんということで、全然来てくださって結構ですよ。ということで2475万さんいらっしゃいませ。なんかセリが英語みたいに聞こえる。ありがとうございます。でもだいぶお金なくなっちゃった。はい、わかりました。すいませんでした。まあ、とりあえずつけましょう。40ポイント、AT、エグと50って聞こえて仕方ない。僕は悪くない、僕は悪くない。テイスト低確率って案外ほっといても確率しない。俺たち悪者、大体やってる。パチパチパチ8。前回も言ったけど、重症者の元競争がいれば観光施設作るのも手だよ。ここのリスナー怖い。
ってすごくね。え、ちょ待って、何、ちょ待って、ちょ待ってよくわからんことが起きた。え、ちょ待って、今のでいいのか。ちょ待ってよ。え、うん、あれあれ大丈夫か。うっかり出しても立ってなんだよ、わらわら。うっかり出し、あれ本株買ったけど一等しかつけれてない。帰ったらあかん。なんで帰ったらあかん。了解。監督がプチパニックになってるで。え、ちょ待て待て待て、ちょ待て、え、あれあれ、本株って買い台馬つけれなかったっけ。テイストの余勢株買わないと。馬名で検索すれば本株も一つだけよ。B20 がある。そうだよ。あ、そうなんだ。本株も一株だけなんだ。本株は年一頭毎年つける権利。一等分で何年もつける。そういうことね。そりゃそうだよ、一頭。そういうことか。なるほどね、ありがとうございます。知りませんでした。あ、いいね、いいぞいいぞ。セーブしてたって20がある。してなかったかもしれん。まあこれでいこう。でこれはアイアムソーロ。いやでもまあ結局ね、あ、これ結構、あ、14、こんなんあったっけ。配合評価 A 8か。シンボリルドルフつけるか。和骨ウハウハから帰宅ってことで、グリズンサイネしました。テボドンはどうなったんですか。昔ウイボさんで下品なのに、テボドンはね今走ってる。絶対表埋めるって見たな。200万未満で良さそうなの探そうぜ。そうなんですね。ということで2510番サイネしました。よし、じゃあちょっと待てよ。これ、ちょっと待てよ。配合評価、爆発力、あ、これ D か C。シンボリ株買ったら、シンボリをまず買うか。じゃあシンボリをまず買ってモガミを買おう。シンボリとモガミ、上場リスト、シンボリとモガミ。ソーローは3コマ打って立てるようと割り切った方がいい。タケルドルフ買っちゃえ。シンボリとタケ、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 桜新寄せ株で。でもた、桜新寄せ、年代進めるとどんどん活力なくなるんだよな。23歳以上で200万未満ならさよなら配合でワンチャンあるで。金なくなってきた。了解。期待のルーキーだから、わら。ルドルフ本株は帝王活躍して値上がりしたら売るくらいのつもりでどうぞ。ルドルフ資格だ、資格だ。本株ルドルフの子って走らなくない。マルデンスキーは間違って本株買ったんか、わら。いや違う違う、まあ毎年つけるからそれはいいんだけど。マジか、了解。保険で増やせ。ちょっとそれ、いや馬券がね買えないのよ、8からは。それが残念なんですよ。皆さんもね、私もそれは馬券が買えるならね、最初にお金貯めてからスタートしますよ。そうなんですよね、ウイニングポスト。そうなんです、馬券がないんですよ8から。そうなんですよ。そろそろこれで決まりだろ。2000万で。八百長。八百長じゃないよ。押し来た。オッケーオッケーオッケー。まずシンボリは購入した。破産してしまうぞ。ねえ、知りませんよね。いや、そうなんです。気をつけないといけない。そうですね。お金困りますよ。なんとかせんといかん。パチパチ発射。いやでも。レースとか前だから、うん、取れたけどね。笑。サンデー輸入された時に買ったら金持ちになれそう。そうね、ちょっと待てよ。まず、まず A の10、これをつける。馬券で増やせないの痛いね。そうなんですよ。で、これで、まずいくでしょ。いく。モガミ。モガミいく？よし。サンデー買うのに金髪いるだろ。モガミ。スミレさんはいくらで落札できるのかな。スミレさんはいくらかわかんない。ちょっと待てよ。モガミでいくしかねえ。いやでもここら辺でいくか。ちょっとここら辺の方が安いぞ、だいぶ。10まであと10年引っ張るので馬券とか小出しで追加します。どうしよう。8だと馬券買えないのか、帰宅。そうなんですよ、19。20億くらい種付け用で儲けられるよね。スタミナ、芝、あ、距離が1620、眠くなってきた。モガミやめたら、いや意外とモガミやめた方がいいかもしれんね。でもね、距離適性がね、
これでいくか。早め版の1400、2200。そうですね、だいぶ難しいですね、稼ぐのが。モガミ行くか。じゃあモガミ行くか。行こう。くそー、これでいい馬が生まれなかったらおしまいだ。違う、本株だこれ。違う違う、危ない、危ない、危なかった。 OK、 700万、これならいける。よしよし、行こう。これで一気にね、スターダムになりましょう。破産したら前回の18時間が無駄に。おすすめの繁殖品場教えてください。もがみよしみきなの、資金厳しいか。ちょっと待ってね、後で見える。ちょっと待って、繁殖岩見る前にね、ちょっと待って、ね、リファールが名手ボバインシ持ってたと思うから。もがみいいよ。リファールが、そうなんですね。そうですね、今3億しかありません。まあ大ピンチですよ。で多分これで2億円台まで突入しますから。金なんておならじゃないものじゃないのよが稼いでくれるから大丈夫だよ。将軍様も見てるぞ。セーブしてシュー回して戻ってまだ種付けのルーツで強い馬作れるよ。ゲスカを押してみよう。そうね、集中。馬主にしては予算が押しちゃダメだ。浅草スケールタイムズ、タイムおすすめ。タイム浅草スケールとタイムトゥータイムが繁殖品場ではおすすめらしいですよ。そうですね、3億切りましたね。しょうがない。で頼むぞ、もがみ。もがみさん、関口草郎みたいになるで。よし、これでいくしかない。頼む。繁殖増えたらドナドナでも受けられるさ。金やば、ありがたいです。了解、金がやばい、カツカツ、ありがたいですということで。そうですね、そちらの繁殖品場が、結構おすすめらしいですよ。バーラオベイって聞こえる。出し方の馬の競りで周りに金使わせれば本命で安く落とせるはず。フサロをやめろ。ダブルあの成金はもう終わったんや。ゆけぼですね。とりあえず、怖いな。ちょっと待って、怖い怖い怖い。イケボですね、ということでありがとうございます。ちょっと待って、マジで怖いな。フサロは手が差し打った時の100億どうしたんや。競りの人破産まで。あ、そうなんだ。破産まで行かないよ。セリの人、あ、ペガサス、関口ふさろうっていう人がペガサスを売った時100億円入ったの。すごいね。秒読み。そうね、どんどんお金がなくなっていく。秒読みとか言わない。これからこれから。やばいな。破産したら終わりなんか。よし、行くぞ。破産したら終わりよ、そりゃそうでしょ。あ、包茎手術が知っとる。皆さん見てください。先ほどね、放送で名付け親となった方、今リスナーさんとして放送見てるんでしょうか。破産して文字が落ちてくるで。一回破産エンド見てみたいからよろしく。完結です。みんトラック作ろうぜ。エンチョツもありがとうございます。トラック作らんよ。ワゴ2ということで2589番さえいらっしゃいます。よし、行くぞ。もう これで強い馬が生まれんかったら泣くしかない。よし、行くぞ。あ、ティンケさん、桜が綺麗よ。お花見に行きましょう。お花見にということで金借りれられないんか。まあ、行ってあげましょう。包茎手術、わらわら泣く監督が見たい。包茎手術、相当ですよ。泣く監督。借金まみれの自分に恵みをください。初見ポン、包茎手術、はい、初見ということで、ポンさんいらっしゃいませ。2597番さん、あ、じゃなくてポンさんいらっしゃいませ。ありがとうございます。初見の方ということで、楽しんでください。ウィニングポスト8の方ね、初見プレイで、2日目の放送でございます。いやー、熱いですよ。そんな声になってくれたらいいですかね。赤ちゃんまだ観光施設でも作ったら。赤ちゃんはね、まあ包茎手術が6億くらいは稼ぐでしょう。いやー、そうなってくれると嬉しいですね。初見、わかりました。ラルさんね、歯磨きの方に、行ってらっしゃいませ。あ、またもや、出てきましたね。ということで、初見参考にしますんということで、2603番さんいらっしゃいませ。ウィニングポストね、参考になるようなプレイができているかどうかわからないんですけどね、私は A モード、A モードで、ノーマル難易度で、プレイしております。すみれさんはね、妊娠中じゃありません。金玉ね、リサちゃん。リサちゃんが、あ、稲荷湾の話ですね。リサちゃんと私は結婚しましたよ。稲荷湾はね、テイトヤシマとミルジョージの子供みたいですね。ワコツとこで2610番さんもいらっしゃいます。
違うよ、そんな名前ですか、馬のね。ウイボの稲荷湾はいまいち。フグリ湾って言うな。あ、そうなんだ。うん、稲荷湾ってダビスタだったら結構私は名前を目にしたことあるけど な。そうですね、楽しみですね。もう少しで子供生まれるんですよ、私の。よし、行こう。実際現実ではね、私子供はね、まだいないんです。そういえば、ナナの天城彩ちゃん出てこないかな。寿命尽きかけで移籍してくるからね。オグリとクリークが強すぎてね。オッケーオッケー、全部従事した。あ、しかも、あ、しかも、あ、え、受胎した、全部受胎して、しかもなんか結構いろいろマークがついてる。これは期待していいんじゃないか。しかもこれアイアム早漏のやつは、あれ、これケツ穴ホジホジのやつ、ダイヤモンドの、ダイヤモンドの横のやつが消えてる。やばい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 、ちょっと待って、ケツ穴ホジホジが、ちょっとケツ穴ホジホジの因子がちょっと消えてる。大丈夫か、ここら辺は大丈夫だな。ケツ穴ホジホジがちょっと失敗かもしれない。せっかくノーザンテイスなのに、もったいない、ほじられましたよ。まあいいでしょう。それでは包茎手術が、え、ついですね、そして消えちゃってますね。まあ包茎手術もね、結構いい馬っぽいんで、楽しみですね。よし、早漏すごそう。あ、早漏が相当すごいのが生まれそうですね。よし、あ、来た。あなた今日病院に行ってきたんだけど、赤ちゃん順調に育ってるみたい。子供といえばクイズマイエンジェルはいつやるんや。予告から半年以上経ってるよ。いやいや、パワープラスがうまくつけば期待です、ね、クイズマイエンジェルはやるとは言ってないよ。やるかもしれないって言ったけどね、うん、出産予定日は10月1週よ。そろそろどんな名前にするか考えておかなくっちゃね、なんて言ってますよ。ありがとうございます。赤ちゃんが生まれる頃には破壊、男そうならないように頑張りましょう。あら、そうなんですか、すごいですね。悪魔くん、これで OK か。よし、悪魔くん、ひどい名前するんじゃない。あ、おならじゃないのよ。ついに関東オークスにね、出馬でございます。調子は、非常にいい状態。不能くん、完璧ですね。不能くんって言うんじゃない。よし、でリスナーが命名、行きましょう皆さん。そうですよ、うちのリスナーがすべて命名しております。行きましょう、関東オークスジャパン2です。そうですね、娘かもしれませんね。どうなんでしょうか。いよいよ関東オークスの出走です。おならじゃないのよを応援しましょう。ということで、一番人気、一番人気、すごい。追い込むか、追い込むか、追い込んじゃうか、すごいな。これだってあれですよ、3歳馬だよ。じゃあ、追い込み、いや逃げはできないんだよ、追い込みなんだよ。そうですね、その通りです。じゃあ行きましょう、作戦の方でね、印をつけまして追い込みますよ。もちろんです。行きます。え、刺し、刺しか、追い込みより刺しの方がいいのかな。ダメ、オッケー、じゃあ刺しにしよう。じゃあ行きます。届かなさそう。いや、うちの馬を舐めるんじゃない。では行きましょう、刺しにしときました、一応ね。ではレースの方行きましょう。刺しもダメ。いや、でも、ぐわーってきた方が良くない。ぐわーってきた方が良くない。逃げ、じゃあ先行にしよう。じゃあ先行にする。あ、ということでコミュニティさんからありがとうございます。ダートハムはあっとこないよ。いや、じゃあ刺していきます。いや、皆さんは私のね、あの先ほどのこのおならじゃないのよの力見てなかったみたいですからね。私がここで刺しでいきましょう。刺していきます。皆さんに何と言われようと私は刺していきます。じゃあいきます。ということで2672番さん、いらっしゃいませ。根性ない馬の先行はやめようぜ。後ろから、ね、来るんですよ。見せつけてやれ。適正追い込みなら、あんま元の足しついじらない方がいい気がするけどな。先行か差し、うん、差しでいきます。さて、関東オークスジャパン2ホ、の競争でございます。川崎競馬場ということで、ダート2100メートル、晴れ両馬場でございます。いきましょう。
こちら川崎競馬場から交流重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。2人がこの道を登録しました。コメントの参加ありがとうございます。これからもよろしくお願いします。それで、スタートの方は順調みたいですね。そうですね。しかも足毛ですからね、一緒ですからね。さて、いい位置にね、つけてくれるんでしょうか。逆噴射場面な、おならじゃない中身が出てるって可能性も。すごご、もわ、生まれた子供の性別はさてって賭けで女の子の名前でいけたら男の子だったね。もうゴール、やばいやばい、全然走ってないよ、大丈夫、追い込めてない、やばいやばい、追い込みやっぱしダメだったか、やばい、やってもだ。あれ、皆さん2周ありましたよ。皆さん、焦ったんじゃないですか。皆さん焦ったんじゃないかな。2周目あるんですよ、知りませんでしたかね。さてでは行きましょう。はい、すいませんでした、すいませんでした。わらわら、はい、ということで、2695万さんいらっしゃいませ。すいませんでした、申し訳ございません。知ってたよ、わら、はい、わらわら、これは恥ずかしいかい、この信頼の無さである、はい、昔こんなスペアーズ S がありました。監督さじぜよ、はい、さて、第4コーナー回ってまいりました。おならじゃないのよ、はいい位置だ。大切とかと思って焦った、あなたが一番焦ってたし、わら、焦ったわー。監督ってやつはいつも落ち着いててすごい、本当に勘違いする馬とかいるけどね、わら、なんやこの茶番、わら、あ、こない、やばいって焦ってた、むか、わらわら、監督顔真っ赤だろ。監督、今どんな気持ち？確か負けた。ねえ、今どんな気持ち？おならじゃないのよ。負けたよ。しかも負けた。おお、歯磨きから帰ってきたよ。おならじゃないのよ。ちょっと待て。知ってた。ああ、お、あ、負けたじゃん。あ、これは、しかも負けたじゃん。おならじゃないのよ、いけい。あ、根性ないな。あれ？あ、負けるか。あ、おお。あーということで、2749万歳いらっしゃいませ。こっちに負けたか、あかん、あー、追い込んでれば勝ってた、どうや、負けら、ニキ、機種がダメすぎるな、ニシゲルで恥かいた、差し裏目かね、いやあれ追い込みなら勝ってたよ、絶対わら、差しなら勝ってただろ、伸びなかったな、絶対追い込みだよ、今差したよ。初見ということで、初見ということで、小粒さんいらっしゃいませ、小手半の方残していただき、ありがとうございます。ってか今絶対追い込みだったんじゃない、わかんないけど、まあ今更言ってもしょうがないか。よし、ちょっと言う、ね、おならじゃないのよ。コメント、いやオートバグだからいいんだよそれは。何々監督の恥ずかしいはなし、聞けなかった。根性あるよ、ちょっと待って、根性あるよ、ちょっと根性マックスだよ。追い込みダメって言ったの俺、ごめん。いやいや、まあいいんですけど、しょうがない。いやでもこの能力で負けるか。あ、わかりました、かなえさんね、ありがとうございました。精神力のなさ、いやあれね、あれなんですよ、明らかになるまではないことになってるんですよ、明らかになるとここにね数値が出るんですよ。シャドウロールつけた方がいいの？いや勝手につけてくれるんじゃないかな。じゃあつけようか。あ、そういうことか。なんかシャドウロールつけた方がいいんですか。いや、そうかもしれませんね。遠征で力が出なかった。そういうことかな。必要ならつけるから。シャドウロール、あーですよね。と私も思うんですよね。多分勝手につけてくれると思うね。で、次の競争はもう一応登録してんだよね。これオッケー。バグはみたいなもんですよね。よし、オッケー。じゃあ行こう。気象普通だからグリンカーとか免許いらない。精神力は遠征の適正値から。馬はファッション。そういうことなんだ。じゃあ遠征はきついんだ。あ、テポドン出てきましたよ。調子は上向きみたいですね。ということでコメントさんからありがとうございます。調整で手動変更もあったけど。あ、そうなんですね。まあこれはいけるでしょう。テポドン活躍をね見守りましょう。やばいな。あ、そうなんですね。了解です。監督はファッション。逃げ先行。よし。こんな人だとダートきついな。ああ、そうですね。調子丸だけど。まあ大丈夫。調子は丸でも勝てる。帝王賞。ドバイきつそうだね。なるほどね。精神力を強くする必要がある。了解しました。
まあ、それをね今後目指していきましょう。じゃあね、皆さんの意見の方ね、非常に参考になります。雨でこれでとりあえず雨はねいいんですよ。結構実は雨の方がいいんです。やや重の方がこの馬はいいんです。行きましょう。ファイトカープということで、どうなんだろう。いよいよ発送です。しかし資金なんて自宅が作れない。やっぱ今も行って買ってればそのうから大丈夫さ。デコドン、了解しました。統計2世いるのか。わた足抜き統計2世統計は統計2世マジか。またそういう馬が出てきたか。稲荷ワンがおるよ。稲荷ワンがおるよ。みんな稲荷ワンがおる。こんな時間に放送してても文句言わない監督の嫁って偉いな。統計見ているのかよ。そうですね。嫁様々です。稲荷ワン、わら。だからエッチしたいって言うんじゃない。これは終わった、わらわら。いや終わった。稲荷ワンはマジであかん、わら。無理すぎる、わら。統計フリーと思います。統計見ているのか。稲荷より統計がいや。統計手術見せい。相手強いね、わら。稲荷ワン強いよ。全部強いんだ。嫁なら俺の隣で寝てるよ。うるさい。そんなわけないだろ。よし、まあでも勝ちますから見といてください。いや多分いけるはず。相当テポドンはね、あの重馬場にが得意なんですよ。結構頑張れ。やばいかもしれない。嫁なら俺の部屋で呼ばってるよ。頼む。すごい勢いで飛んできた、わら。デコドンはロタ。何あれ。インテサイユーシューガーと馬やし。グレートサーペンも上やん。ダメだ。あっという間に倒された。わらわら。しかもよくわからん馬勝ったよ。嫁てここの女の人じゃないのか。誰チャンピオンスターって。チャンピオンスターへ単価ダブル。こいつ気候強いよな。うおー。あ、そうなんだ。チャンピオンにやられた。チャンピオンスターっていう馬にやられました。ちなみにイナリアワンには勝ちましたよ。統計フリートには負けました。戦闘だと大体負けるね。めちゃめちゃ強すぎ。そうなんですね。アジラクルミにかみてて遅れました。すみません。あ、わかりました。ということでハギーさんいらっしゃいませ。いや強いですね。まあこの馬自体も強いと思うんですけどね。メンツすぎるな。まあちょっと厳しいですね。強い。ベイトノーさんもいるし、わら。イナリワン雑魚。ご飯人気なら順当じゃん。気候のオールスター。そうですね。あ、そうなんだ。そんなメンツだったんだ。機種がヘムタイだよ。そうか。統計間違えた。あれ。元の夏祭りのことだよ。ポルちゃんが一緒に行かないかと。なんだ。あ、また夏祭りか。これに目を通しておいてね。調子はどうですか。チャンピオンフェイトとか壁厚すぎるじゃないですか。また一緒か。チャンピオンフェイトか。そうなんだ。やっぱそんな辛い結構戦いだったんですね。夏祭りはね、今年も、順調に終わりました。なので、確か、いついつもネットで太ってんな。妊娠中だよね。大丈夫。帝王賞に勝ちだからね、チャンピオンスター。ん？妊娠中。チョコバナナと4倍のイベント。そうですね。帝王賞2勝。そうなんだ。相当強いんだ。そうですね。チョコバナナのイベントでした。ちょっと待って、主戦を変えようじゃん。地方がローカルか。ローカル丸がいない。せめてダート丸が欲しいけどいない。どうしようこれ。選べねえじゃん。ダメだこれ。豊か、まあ、これで行くしかないね。豊かの方がいいの。登録から。でも豊か現時点では相当、あ、登録の方だ。豊か決め見てないから嫁さんにした理由は何。豊か乗せて育てようぜ。豊か育てるか。そうしようか。じゃあ豊かにするか。主戦、豊か。豊かでいいよ。OK。おしで。資金稼ごうよ。こいつの主戦は今誰や。これ長距離芝か。あ、こ、すげえなこいつ。なんか弱いな。増えてる。久保村。いやそうですよ。だいぶ増えましたよ。久保村っていう人もいいね。豊かも育つのか。いやうっかりこうしろにはしない。あ、でもこれゼロだ。有効度ゼロになってる。シャブの陣育てとくと後々優位かな。そうなんですね。じゃあ豊かにしよう。よしで、まあこれでいこう。でネクストこれでいいよね。よし。いやだいぶね、ちょっと三冠馬目指すとか言っときながら
そうですね、まだ交渉生まれてないみたいですね。 OK 了解、じゃあこれでいこう。あ、ボールちゃん、うちの牧場にもファンが見学に来ましたよ。お目当ては G1 馬のテポドンなんでしょうね。今週はお客様も多かったので急遽空き地を利用して屋台を出したんです。そしたら結構売り上げがありましたよ。オッケーオッケー、お金入った、お金入った。まだやってますよ。北からじゃないよ、北から来たのかな。いや生まれてるでしょ、豊か二重でしょ、お金来た。次層登録から機種選べる、兵器見学。了解、じゃあお目当てはテポドンわろた。次層登録、出走登録で機種変更で、お商売上手、機嫌を損ねる、まあそれぐらい許してくれ。でどうしよう、地方ローカルが丸、喋りませんね。これか、こいつか、いけるか。有効度は1、いける、ギリギリいける。ローカル当たりません。スターローカルスターで、ダートはどうよ、来い、ダート、ダートがついてない。いやでもこれで行くべきか、ローカルスターでダートついてないけど、これいつにしようか。尾形健治、これにしようかな。無理に変える必要ないかな。いやでも結構機種大事らしいですからね。どうなんだろう、まあいいや、ちょっと待ってよ、まあ、ダート適性はあった方が確かにいいんですよね。でもダート適性がついてる機種がまずいないからね。ん？さっきの先方、いや違う違う違う、ローカル、いや尾形で行こう。ちょっと尾形使ってみましょう、今まで使ってなかったんで。尾形来いとこで2882馬いらっしゃいません。次の馬から、いやでもね勝ててないからね。あー、そういうこと、どうなんだろう、まあ、これでもいいような気がするんですけどね、こいつでも。岡部、乗り換えるとこのレース弱くなるよ、可愛いから尾形。そうなんだ、どうしよう。じゃあまあ一応これでいくか、そのままでいきましょう。次の馬からダート向きの機種を使いましょう。ダートとかローカル。携帯種は同級生で、機種の福永雄一とは実家が隣同士である三勝域より。そうなんだ、竹豊と調教師の池江は同級生で、機種の福永とは、実家が隣同士。そうなんだ、すごいな。で飛ばす。さてジャパンダートダービーでございます。行きましょう。もう私は皆さんにはね、私は皆さんのね言葉に騙されません。追い込みで行きます。知ってます、もちろん知ってますよ。行きます、追い込みで行きます。ゴー、行きますよ皆さん、行きますよ。長手なんて関西弁喋らない、なんとかと、なんとかが、あれはダートはいけるということで、2891番さんいらっしゃいませ。なんで私が関西弁を喋らないかというと、私は関西人じゃないからです。それが答えです。私は広島人です、もともと生まれが広島ですから。行きましょう。しかしまあね、今は関西に住んでるってだけですよ。なんやてということで、だから広島カープ好きだって毎回言ってるじゃないですか。では行きましょう。おならじゃないのよなんとか、はっはー、ということで行きましょう。ジャパンダートダービー、大井競馬場ダート 2000m 晴れ両馬場のレースでございます。さて、全ての馬がね、ゲートに収まりました。はい、ありがとうございます。遊びじゃないのよ競馬は、はっはー、ということで。そうね、時々喋ります。広島風お好み焼き食べたいな。確かあります。ミーテル頑張れ、騙されません、追い込みですきり。たまに広島出てるよ、たまに出ます。さて行きましょう。まあでも結構ね、そのリスナーさん一番ビリ戦大丈夫
大丈夫大丈夫。広島焼きついて。リスナーさんにね、怒ってる時は時々広島弁出ます。すいません。さて行きましょう。まさかの最後尾ですよ。最後方最後方。まさかのカープファン仲間。どうなるんでしょうか。ということで2919番さえいらっしゃいませ。ケツですよからの一番人気ですからね。さあ先頭はまだ1番マジカルパレス。マジカルパレスさらにリードを広げました。2番手はファイトランサムエイコンマスター。広島弁監督うるさい、お前がやってみんさい、そろそろ上がらないとまずんじゃないですか。さあ2番手はファイトランサム。ノーカラノでフィニッシュです。あ、燃えしまった。すごいすごいすごいレースになったよ。わからん。どっちだ？ということで千歳いらっしゃいませ。これは際どい勝負。ゴールの瞬間もう一度 VTR で確認してみましょう。結構頑張ったね。どっち？どうだ？どっち？どっち？同着ちゃうか？同着じゃないか。おひさバグ同着おひさーってことで2945番さんいらっしゃいませ。勝ったー。 あかん。逆方来たー来たー勝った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 。すごい強い勝ち方した。やっぱしねこの馬は強いよ。玉もクロスかよ。わらわらパチパチ発。いやみんなねこの追い込み足をね、末脚をね、舐めてはいけません。強かった。パチパチパチ8。ね、強かったですね。びっくりしました。パチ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 。3歳ダート女王と呼ぶにふさわしい走りでしたね。ということで、おめでとう。放送的にもやりました。ありがとうございます。ちっということで2974番さんいらっしゃいませ。いやいいですね。末足ありがとうございます。頻繁にしては強い。ほっほーです。前が詰まってたのに驚異の追い込み差しだった。騎士回路って言ってた。やりましたね。あんなに前が詰まったのに驚異の追い込み差しだったということで、ありがとうございます。クソみたいな名前しやがってこの野郎。わら、さらに強くするために次飛行時意味かな。そうですね。いや相当これはいい感じよ。いいね。強かった。いい競馬だった。外はキープしたね。相当いい競馬でした。うちの牧場でノーザンテイストとうっかり出してもうたの今年で生まれた馬ですよ。牧場のみんなも、喜んでるでしょうと。おならじゃないのよは強いですよ。相当強い。さてじゃあちょっとあれを見てみようかな。今あれ次のレースはどのレースだ。いやもう結構ねおならじゃないのよはね次のレース決まってるんですよ。確かおならじゃないのよ。あ、何ボールちゃん、ボールちゃん先ほど向こうでリサさんが探してましたよ。行ってみましょう。行ってみよう行ってみよう。裸で寝てんのかな。あ、ティンコさん、いやさん付けしなくていいよ。もう妻になったんじゃないのかい。どうしたんですかそんなに慌てて。赤ちゃんがお腹を蹴るようになったの。お腹触ってみてということで。いやいいじゃないですか。私も触っていいですかなんて言ってね。うん、ゲージが溜まりましたね。ほら今蹴った。本当だ、動きましたね。わー、お腹の中で成長してるんですねなんてね。うん、すごいすごいですね。なんだか感動しちゃいました。そう言ってもらえると嬉しいわ。ボールちゃんも言葉が出ないほど感動してるみたいですよなんて言ってますけどね。私は、テレビの、ね、前でめちゃくちゃ喋ってますけどね。はい、赤ちゃんがお腹を触るようになったらお腹蹴ってみ。そんなことしない。なんだか赤ちゃんにお腹を蹴られて応援されてるみたいだわ。私頑張って丈夫な赤ちゃん産むわねなんて言ってますけどね。はい、私も応援してますよなんて言ってます。それ誰か来ました。また来たかお前。そうですね、ノーザンテイストの子供じゃないです。私の子供です。テポドンはノーザンテイストの子供だったかな。ということで和骨です。ということで監督ということで3009番さんいらっしゃいませ。あれスミレさんのお腹も大きい。スミレタンシット隠してるな。いや絶対そうですね、間違いありません。よし、ちょテポドンについて調べようか。じゃあ、テポドン、ほらお腹の赤ちゃんが今ローリングそばっとしてる。審議、ただいま審議を行います。テポドンはテポドン早い。あ、テポドンはね、あれですね、ハーバーソロンとドンとの子供ですね。わかりました、了解です。
OK、とりあえずこれでいいんですね。次ので、こんな感じですよ。先ほどね、確か、テポドンの、血統をね、ちょっと見たい人がいたみたいなんで、こんな感じです。ハーバーソロンっていうのが一応購入した繁殖牝馬ですね。で、ドンっていうのをつけた、それだけの馬でございます。つまりまだね、うちの牧場では1代目です。で、おならじゃないのよは、次はレバード S。これ、ということで、コメントさんからありがとうございます。渋い血統だな。そうですね。結構ね、あの血統にはこだわってつけてます。これでレパード S に出て、で南部杯出てチャンピオンズ、テポドンのケツみたいな人、な何のこと言ってるんだ、ワクチュンリーということで3024番さんいらっしゃいます。そうなんですよね。まあこの馬も結構いい馬なんで、ね、活躍してほしいですね。しかしゲームとはいえ、可愛い所有馬の名前が悲惨すぎる。わら。ちょっと待って。え？ちょっと待ってよ。レパードでタラミシューくらい放牧やね。そんな、え？放牧種大丈夫かな。まあいっか。じゃあとりあえずレパード S までは飛ばしましょうか。ちょっと待ってよ。おならじゃないのよで。グラフ。最後同郷内商店街。了解。じゃあ出走登録で、ね、ちょっと変えよう。てかね、距離がね、1700-2600だから、うん、海外ダートチャレンジしたいのということで、3032番さんいらっしゃいます。そうか。なるほどね。ちょっと待ってね。じゃあ、変える？変えてもいいよ、全然。もしコバダートに出るとしたら、そうっすね。どのタイミングで行くかですよね。6月の4週はもう終わってるから、大丈夫大丈夫、もうあと人はもう一回延長すれば大丈夫。精神的から海外は、精神的に海外はきついからな。了解らしいですね。なんか精神力がねあんまりないんですよね。そこが問題なんですよね、この馬ね。なのでちょっとね、え、 JBC こっちに出ようかなって今思ってます。ちょっと今ね、ちょっと待ってくださいね、準備してます。延長しないといけないんだ。違う違う違う。で、こうして。OK。で、あれ、延長来ないぞ。今は名誉よりうつつ生でしょ。海外は一部レース除いて賞金安いからいかんでええやろ。国内に専念したら、国内に専念ね。了解。50分延長しました。いや、ちょっと待って、それどころじゃない。60分延長しました。あれ、予期しない。今日はいつまでやる予定ですか？今日はね、まあ、とりあえず私が、放送で疲れるまではやろうかなと思います。で、最大の延長で、2時まで延長ですかね。最大で2時です。ということで、3051番さんいらっしゃいませ。延長の方、皆さんありがとうございます。よし。そうですね。ダートで、ちょっと待ってね。ああ、それはきついな。チャンピオンズやめて、まあ、動物も長旅はビビるよね。ちょっとこういうことか。じゃあ OK、 じゃあ出走登録して、違う難しいな。これにまずして、で東京大賞典は出れないみたい、まだで12周だから1周放牧して、こういうことでいいんですよね。で、あ、違う、JBC クラシックも出れないね。あ、出れるじゃん。あれ、なんで出れないの？え？ JBC クラシックなんで出れないの？監督こんばんは、仕事終わった。はい、ということで、監督こんばんは、仕事終わったよということで、仕事お疲れ様でした。3060番さんいらっしゃいませ。おかえりなさいませ。いや、3歳ダートだよ、これ。バグですか？賞金？わからん。ちょっと待って。じゃあ、ちょっと出走登録してみようか。わー、ここだよ、ね。ここの。1個ずつ登録しなきゃなのかな？重賞取ってる？おならじゃないのよ、じゃないのよ。重賞取ってる、取ってる。おならじゃないのよはさっき重賞取ったばっか。ということで、3066番さんいらっしゃいますね。これかな。
テポドンだ。テポドン。テポドンだ。ちょっと待って。テポドン回避させよう。テポドンとかぶり。やばいやばい。手動でやった方がいいかな。やばいやばい。ああ、じゃあテポドンが帰ってきたやろ。なるほどね。なるほどね。まあこいつもそろそろ芝にも出してあげたいしな。アーモチ馬かぶりか。まあいいや。そうっすね。そうみたいですね。よし、じゃあ行こう。放牧はあそうかで、中3周で1周放牧、中7周で2周くらいが目安。3から5で、中3から5で1周放牧、中7周で2周。なるほどね。ちょっと待ってね。出走登録して、で、なんでレパート S とかいうのに出ることになるのか。これ南部杯、南部杯。で、これにして、で、もう一戦出したいよね。じゃあ中7周レパードでレベルアップして盤石の状態で G1 出走荒稼ぎコースかな。昔のウプは同じレースに何頭も出せたんだけどね。あ、そうなんですね。変わっちゃったんですね、ルールが。中7周で2周ぐらい。じゃあ10月、どれぐらいだ。10月の2週だから、11月1日ね。了解、ちょっとやってみよう。11月1日の宮古 S。 海外遠征以外は4頭縛りのままでしょ。あ、そうなんだ。地方海外遠征以外は4頭まで。なるほどね。でこれか。おし、で33だから、1周、2周放牧させて、2周放牧するか。2周放牧に出そう。間に合うかな。ギリギリだな。ハンデあるし。金曜大丈夫？マジか。あ、もう出しちゃった。やべえ、やってもだ。まあいいや。まあなんとかなるでしょう。よし、行こう。で、放送疲れるまで一応1時間延長してるはず。ちょっと待ってね。 OK、 延長はできてるね。よし、で2周して、朝までいけそうですね。朝まではいけるかどうかわからない。ウイニングポスト楽しいよね。はい、そうですね、すごい楽しいですよ。ということで3083番さんいらっしゃいませ。おならじゃないのが戻ってきました。それほど重くならない。 G3 だと筋量気になる。そうですね。なるほどね。ちょっと皆さんはいろいろ意見があるみたいですね。おならじゃないのは大事に育てたいからね。賞金はね、まだ1億はいってないけど、 G3 はきついのか。じゃあ中11周以上あれば3周くらいは放牧しても大丈夫。了解。じゃあまあ一応これにして、え、宮古 S は消していく。多分 G1 勝利馬3キログラム負担だったかな、宮古。あ、そうか、なるほどね。じゃあ宮古 S は消して、何か代わりに入れるか。まあ、これでいって中7周で、了解。じゃあここで放牧期間は2周、これにして、レパードは何歳限定で、武蔵野に行く。そうなんだ。なんでひどい馬名が多いんですか。いや、もう直接行っちゃうことになっちゃったな。仕事から帰宅しました。調子は、まあ、です。こんな感じか。じゃあレパードは、いつだったっけ。ということで、仕事から帰宅しました、和骨です。ということで、チョコバットさんいらっしゃいませ。お帰りなさいませ。仕事ね、お疲れ様でした。レパード S は、レパードはいつだ。ダート2000あるけどな。あちこちひどいネーミングだ。シリウス、これはあるか。そうですね。レパードはいつだったっけ。レパード使え。白山、これは G1 のやつか。レパードは8月の2週。これか。レパードと牝馬限定戦で賞金稼ぐのはあり。おし、でこの状態で出ても大丈夫。調子は下がり気味だけどいいのかな。休ましたからいいのかな。で、まあ、こんな感じ。
一応出走の予定はこんな感じにしましたよ。これでいいですかね。中8周だからここで放牧に出して、中何ぼだったっけ、さっきなんかリスナーさんが言ってくれてたな。中見てみて、こっから上がるけど休み明け1周はやめた方が、なら十分あるかな。まあなら十分 OK。 じゃあこういう感じか。いやダメだ、難しいな。2周これでいこう、これでいこう。でよし、でこれでいいんですよね多分。リスナーさんがさっき言ってたのはこういう感じだったような気がする。でいきます。で飛ばして、まあ行ってみましょう。なんかレパードは別につかないらしいですよ。大丈夫らしいですよ。セールって言ってました。セールはね行きません、お金がないんで。そして行こう。オッケー行こう。あ、おならじゃないよの応援に来た。ま、経験していこう。何事も経験経験。一瞬寝てしまった。そうっすね。金が敵の世の中か。そうですよ。なかなか相当大変です。じゃあ行きましょう。そうですね。お金は全然増えません。まあ、追い込みです。毎回のコーナー。行きましょう。そうですね。足毛なんでね、あの子来てくるんですよ。馬売れないんですよ。今どうしてるんだろう。勇気ない。わからない。その人自身を知らないかもしれない。すいません。行きましょう。まあ、とりあえずここで一発ね、ぶちかましておきましょう。確か G3 だったかな。新潟の、10レースということで、ダート 1800m 行きましょう。新潟競馬場、本日のメインレースの発走です。スタートしました。期待で遅れはありませんでした。さあ、果たして何がいいでしょうか。無印のデニム売ってけばすぐ儲かる。勇気ない、懐かしい。それに続いています。さらには無印がいないんですよ。シルバーフラッグ、その後ろ、おならじゃないのよ。どうやら後方からの競馬。それでは先頭から、レッドオレンジ。懐かしいな、その名前。その外からライトオペラ。内からはマチカネフォレスト、シルバーフラッグ。そのうちに続いています。この辺りで昔、ウィーニングポストに出てきたキャラクターの方なんでしょうかね。一番人気のおならじゃないのよ。現在最高峰です。やばい、最高峰だ。出遅れてるんじゃないか、これ大丈夫か。それでは先頭から先手を取ったのはレッドオレンジ。その外からフライトオペラ。その後ろハイペースか、これは。ハイペース来た、これ。マイネプリンセス、その後ろ。わからない、行ったことないから。行った方いるのかな。バレちゃいました。このキャラのモデルになったタレント、出遅れてはない。そうなんだ。フライトオペラ、さらにリードを広げました。2番手はレッドオレンジ、マッチレスミレー。来ました、来ました。おならじゃないのよ。これはいい位置につけています。フライトオペラ、先頭、一馬身。あれ、これ、まずいじゃん。まずいかもしれん。ちょ、大丈夫？大丈夫？ああ！負けた、わら、あー、おすい、わら、おすい、あれ？もうこの鼻さ負けが多い首さか。マジか、はい、あ、南部会は、南部杯はね、スタートは追い込みはきついよ。これは機種が悪い。あれです。休み明け一周は厳しい。しょうがない、しょうがない。おならじゃないのよだな。寸前で刺されたわー。スカシッペの匂いがしたので来ました。リレベルアップで次回行こうが楽しみ。ということで、3136万歳いらっしゃいますね。いや、終わってません、終わってません。大丈夫です。で、馬情報で、あ、今放牧してるんだ、オーナーじゃないの。実が出た。これでいいはずなんだけどな。実が出たんですかね。で、あ、そうそう、で、テポドンさんを、出走登録で、わらわら、これを消しとこう。そしてオッケーで、ネクスト。あー、どうなんだろうな。いや、ちょっとね、さっきのやつは、まあ、しょうがない。しょうがない、しょうがない。あ、ちょっと待って、包茎手術が出とる。ちょっと待って、包茎手術が出とるよ。ちょっと待ってよ。
そろそろ落ちますが、デビュー戦だ。あ、わかりました。ありがとうございます。またね、お越しください。ということで、ディーンさんね、お疲れ様でした。わらわら、距離確認。調子いまいち。調子、わらわら。長距離で、ま、2歳新馬戦に出るらしいよ。5分前らしいで、いや5分前じゃないよ、もう延長してる、大丈夫ですよ。1800、まあいいでしょう、いけるでしょう。行きましょう。うわドキドキするな、ドキドキするね。芝なんでね、サシ1番人気来てる、来てる、来てるよ、来てる。ボバなんで色はね水色にしましょう。で行きます。くぅ、行きましょう皆さん。ムムムということで、新うまい草で2000コシエってあんまないから仕方ないね柴田。まーそうですね、1800が限界ですね。さて絶対に負けられない戦いがここにある。柴田、2歳新馬戦小倉、芝 1800m 晴れ両馬場での試合でございます、レースでございます。それでは行きましょう。実況に注目しておいてください。今回はね、あの素晴らしい名前の、馬が出てるんでね、差し馬です。青の帽子ジェットハニー、その後ろグリーンスクワート、すぐ後ろ並んで1番コスモカップ、その外からマッハジェット、手術していいのかスタウイッシュ、今までほぼ平均ペース。そうです、展開への影響はなさそうです。勝手連呼枠でか、およそ20馬身、これは縦長の展開です。前に戻りましょう。頑張れ。ここで各馬第3コーナーのカーブに差し掛かりました。合計で差し馬ですか、うまいですね。まだ粘っています。2番手は日高フットジェットハニー、3番手大外から黄色の帽子 OK 手術、伸びてきた、かっこいい。 OK 手術じゃない、ね、来ました。さて直線に入ってきました。抜けるからね。先頭ヒダカフット、わらわら、2番手はヒダカフット、来ないぞ、来ないよ、届くのか、ジェットハニー抜けた、ヒダカフット届くのか、届かねえ、届かねえ、届かねえ、ちょっと届かねえじゃんこれ、届かない、破れました。まだ向けてない。あ、全然ダメじゃん。いやいや。なんで？新馬戦は余裕じゃないのか。やはり調子か。手術失敗。手術失敗。ダメな子だった。手術失敗だよこれ。ダメな子。そうかな。調子だね。手術失敗。あ、そういうことか。ということで3181万歳でしょ。ダメですよ。完全にかぶってますわ。わら。申請じゃねえかよ。マジか。機種が悪いね。これいけんのか、調子上がってくるのかな。ちょ待ってよ。出走登録。これ消しとこう。そうっすね。そうしましょう。で。10月の2週篠原ひろみが引退した後の世界なのか。ちょっと待ってね、これ間に合うかな。そろそろ落ちます。地獄の牝馬限定レースは出ないの？先行で行こうよ。わら、 JBC の牝馬限定レース、そんなのあるの？ちょっと待ってね、そんなのあるの？ちょっと待ってダートそんなのあるの？初めて見に来ました。てかぶっ、あ、わかりました。ということで3194番さんいらっしゃいませ。初めて見に来ましたということで初見さんでしょうね。ありがとうございます、いらっしゃいませ。ちょっと待ってね、これどうなのよ。ちょっと待ってよ、これリアルではある。いやちょ、おならじゃないのように出てもらおうか。ちょ待ってね、で、あ、そうか、そういうことか。で、わかった、もうテポドンは回避、ちょっとこいつはもう勝てない。なので、
出走登録で、2000メートル級のこっちで行こう。で、距離適正が無理なやつは放牧明けなら調子はちゃんと上がってくから心配せんでいいよ。で、こうするでしょ。で、芝に入ります。天皇賞に行きます。で、こいつを出走登録でこれで行こう。で、6周後、2周後、4周後、2周後、これで行こう。 OKOKOK。 そうですよ、もちろんですよ。で、1700で1600なんで、これ南部杯はなんとかなるでしょう。で、いや南部杯これ怖いんで、やっぱこれ回避しましょう。で、でこれで今調子が落ちてるから、これでこうしよう。で、俺ならここに稼ぎに行ってしまう、笑。いや大丈夫です、 G1 で勝ちましょう。行きましょう。これで間に合うと思うんだけどな。いや放牧いらんでしょ。いや放牧してません、放牧してません。放牧から戻ってきたところなんですよ、あれ。で、放牧になってた？なってないでしょ。ちょっと待ってよ、もう一回確認しよう。うん、8週後に放送、出馬ですからいいんですよ、これで。で、行きましょう。いや緊張してきましたね、ちょっと皆さんね。小遣い稼ぎにはね、行きませんよ。よし。まあ、この今年が終わったらちょうどいい感じになってくれればいいんだけどな。コンピューターって今回は出走スケジュール編成マシになってる？分からん。今までがどうだったかを知らないから、ちょっと分からないかもしれない。ということで、和光男で小笠いらっしゃいませ。